月9日です。午前中はすごい雨だったんですけど、台風一過で今は晴れてます。様子を見てみたいと思います。キャベツちゃんは、やばい。やばいかも。台風のすごい雨でちょっとやられてますね。やばい、これ、すごい白くてこうカチカチになってる感じですけど、茎自体は、違うわ、虫に全部食われてんだよな。やばい、虫に全部食われてる。すげえな。そんなキャベツのうまいのか。これもなんか弱ってます。こいつは大丈夫。やばい、こいつも結構食われてる。すげえな、虫。どうしよう。いかんもんしょうがない。ここからはブロッコリーです。ブロッコリーもなんかね、虫に食われる。もともとちょっと食われてたけど、なんかすげえやつらが多分いるんだな。すげえやつらが多分食ってます。セカンドシーズンがなかなか大変そうです。春菊あえて1個残してますけど、黄色い花が咲きそうですね。春菊ちゃんの本当に効くって感じの黄色い花が咲きそうです。パプリカちゃん、なんかやっぱ風で、わかります？風でこう斜めになってます。もう倒れてる。倒れてます。台風では、こいつも台風でやられて倒れてますけど、トマトちゃんたちも結構風で全体的にこっち側に倒れてる感じがありますね。やっぱね、雨に当たるとこういう感じでちょっと白っぽくなって割れちゃうんですね。こいつとかもダメですよね。だから大雨とか降る前に収穫した方がいいのかもしれないです。まあ綺麗かな。ちょっと取りましょうかね。シュガーミンじゃない、3グラムで9月14日です。きみたん高畑久しぶりですね。固定種のキャベツちゃん、なんとかはやばいかな。やばい、枯れてるかもしれないですけど、一応ここにいます。はい、ここにいます。こいつはなんとか大丈夫かな。こいつは大丈夫そう。こいつもちょっと元気ないけど、なんとか復活してほしい。大丈夫ね。元気なやつと元気じゃないやつの差が激しいね。この2つは大丈夫そうです。ブロッコリーちゃんは割合大丈夫ですね。春菊の花がバッチリ咲いてます。可愛いですね。綺麗な花が。赤ちゃんは花が咲いてますね。こんにちは。花が咲いてるってことはまた実ができるので進めたいと思います。シュガーミニ一番いいですよね。いっぱい取れました。美味しいんですわ。はい、この辺とかすごいですね。はい。